その約束の地でわしとお前が今向き合った。力任せでは訪れぬ綾、これぞ絆とわしは思う。家康様の絆、運命の大一番、全軍死力を尽くして家康様をお支えするのだ。それがしにできることなど何もないではないか。今は豊臣じゃねえ、家康様のために戦える。それが嬉しいんだ。よう家康、この戦借りるぜ。こいつにちょいとばかし見せたいものがあるんでな。死してなお続く尊き絆だが、今はそれを求めない。みんな必ずや生きて帰ってくれ。伊達氏、ここで私に何を見出せと。共に丹下の星を呼ぼう。左腕の期待を裏切るな。その答えはお前しか知らねえ。あんた自身で気づくんだ。己を変える光にな。あなた方はまばゆいな。この眼球を腐らせるほど。どうだ、見えたか。足りねえってんなら何度だって連れ回してやるさ。そちらも随分と培ってきたのだな、絆を、力を。はるかなる天へ、家康様のおそばへ。これぞ狂気よ。さて、俺は俺で楽しみとするか。ケム、竜王の名は水郷じゃねえ。流れは明らかに我が軍にある。そのまま東照を地へと引きずり下ろしましょうぞ。家康様、我らは徳川兵であったことを誇りに思いますぞ。独眼竜、お前は新たな傷。ああ、分かっているよ、忠勝。もうお前の心から目を背けたりはしない。10万分の1とか思ってると大怪我するぜ。あと一度ため息をつけ、それだけでよい。このまま破れ去りはしない。絆が力に劣るものと人の心に刻まずはしない。溺れて落ちよう。やつを光とするじゃねえ。また会おうぜ、やつ。竜王主催のパーリーで民を導くのはわしか、お前か。共に残そう、この世の非業に敗れぬ希望を。徳川、主だけは断じて許し得ぬ。三成に傷を負わせた主が、負わせられる主が。行儀、もし仮にお前がわしと同じように動いたなら、きっと三成は今以上に深く傷ついていたと思う。こんな別れを迎えるのも一つの幸せなのだ。ありがとう、忠勝。最後までわしを思い続けていてくれ。どうしてああも簡単に切り進めるんだ。三河の武士は粘りがあるんだ。そうだろう、みんな。わしの破れは絆の破れだ。さして受け入れはしない。伝えずとも言え、この程度ではしゃぐ三成など考えられぬ。左近を押しつけるよりはよほどたやすいはずだ。知らなんだ。主は怯える草敷きの獣か。弱気になるな。その主は主を信じるのだ。配下に先立たれることは虚しいんだ。負けは気にするな。生きて帰ってくればいい。ははー。神のように
広がる手を持ちたかった。だがわしが選んだのは西の拳だ。それでの敵はわしに。まばたきのマスラを押し、目を離すなよ、この両の拳からな。なら今一度満天の夢に興じるとしよう。